三万の部屋壁薄め、弁当は割引買え。大家さんが今家のドアを叩いても、壁の汚れただ数えて暇をつぶす昼間。友の結婚式おめでとうとは思うが、ご祝儀さえ払いたくない、痛すぎる出費。だけどいつか気づくでしょう、そのご祝儀で業数で安い米を買わって2年生きれる。3万の部屋壁薄め、窓ガラスは日々履いてる。干からびた安いパスタで今月乗り切れた時、水道のお金を払い、吉野家で小鉢つけろ。